18分出場の鎌田大地海外ローが辛辣すぎる。ラツィオの鎌田には残念だ。鎌田は私より生きる意欲が低い。さっきと同様に延々とボールを保持するも点取れない。鎌田を気に入っている監督は解任に値する。鎌田は代表チームにも選出されていないんだぞ。彼の評価はそれが物語っている。鎌田と伊作戦、チームを沈めて金をもらっている人がいる。とてもがっかりしました。私はブンデスリーガで彼がとても好きだったし、EL でも良い試合をした。ルイス・アルベルト・鎌田とインモービレ・カステヤノスは、今年のラツィオを台無しにした2つの間違ったペアです。今夏の市場は昨夏の失敗を正さなければならない。鎌田はひどいシーズンだったが、私はもっと良くなると期待していた。彼はドイツに戻ると思うが、現時点ではイタリアに適した性格を持っていないと思う。なんて鎌田のオープニングだ。彼はアンドレア・ピルロに似ていた。どこにパラシュートするのが一番いいのか、